川県坂出市にある不動の滝に行ってきました。家から車で30分、山道を歩いて35分です。こんな近くに立派な滝があるとは知りませんでした。整備された道には標識が多く迷うことはありませんが、枝道が多いので注意が必要です。最後までご覧いただきありがとうございました。2023年12月8日